せーの、ただらきチャンネル。驚き、ただらき、ハロキ、整形アイドルただらきちゃんです。お願いします。え、なんか今日ただらきちゃん可愛いって。そうなの、今日ちょっとねすごいの、髪の毛が。今日フワリーさんっていうスタジオの方ですごくね可愛くしていただいて、すごかったんです。1枚お見せするとこんな感じ。また後日ね動画にしますね。違う、この話じゃない、したかったのは。今日のね議題は、 YouTuber なら一度は誰もが体験するであろう出来事、リアルバレいたしました。いろんなとこにバレてはいたんです。前のバイト先でもバレたし、なんか関わりがあったのかなかったのか分かんないような女の子とかからフォローが来たりとか、そういうことはね結構あったんですけど、私ね一番仲の良かった大学の友達に言ってなかったんですよ。最近何やってんのって言われて、インターネット関係って言ってたから、もうバレてもいいやって思ってたんです。でもなんかなかなか言えなくて、この間大学の友達と4人でご飯に行ったんですけど、その子たちは私も本当に大好きで本当に信頼している子たちなんですけど、その中の1人だけ言ってあったんです。私なんで言ったかっていうと、最近私のことを知ってくださった子とかはあんまり知らないかもしれないんですけど、私の持ちネタの中で人魚姫の PV の中でなんかわかんないけど何かから逃げてる倖田來未さんみたいなネタがあるんですけど、それはね私あたかも自分が考えたものかのようにやってたんです。その映像がこちら。信じたかったな、あなたがおじさまだとどれだけ愛で確かめ、あったのに悲しみの海で。これね実は私が考えたんじゃなくて、そのグループの中の一人がカラオケでやったやつを私がパクったんですよ。それでそのグループの中の一人、倖田來未さんの元ネタの人は2ヶ月くらい前にわらわらでね言ったんです。一つ謝らなくちゃいけないことがあって、みゆきがやってた倖田來未さんの逃げ惑うモノマネあったじゃないですか。それを私が考えたかのように YouTube でやってしまいました、許してくださいっていう風に謝罪したんですよ。でその子からはそのわらわらにいる時に許可をもらったんですよ。その子も自分がカラオケで倖田來未さんの真似をしたことをぶっちゃけ忘れてた。え、それ何なんだっけそれっていう反応されて、無事雪解け。その子はバズライドにも来てくれて、私の動画全部見てくれて、お母さんのようにね私の頑張りを見てくれてるんですけど、でもなかなかね他の子に言い出せなかった。そんなに会ってなかったし、LINE のグループでいきなり私 YouTuber やってるんだって言ってもなんか気持ち悪いじゃないですか。だから言うタイミングがなかったんですけど、この間ご飯に行った時にレバーを食べながら言いました。っていうか向こうから言ってくれました。なんか聞いていいのかわかんないんだけど、みたいな感じだったから、おかしいとは思ってたみたいですし、なんなら動画見てましたし、なんかすっきりしました。まあそんな感じでね、もう大体周りにバレました。友達みんなで大合唱してみたっていう企画やりたいな。すっごい巻き込み事故だけど、大学の英語の授業でラストクリスマスを歌ったんですよ。しかも松田聖子さんバージョンの The next day, the dream, the boom. ちょっと覚えてないですけど、というわけで今日は私がリアルバレした話でした。じゃあ今日の動画もご覧いただきまして誠にありがとうございました。また明日以降の動画でお会いしましょう。またね。今日もありがとうございました。最近すごく YouTuber さんからもリスナーさんからも雰囲気が変わったっていう風に言われるんですけど、メイクの方法とかねだいぶ変えました。明日は私の最近の毎日メイクを紹介していきたいと思います。お楽しみに。